お疲れ様でーす。パーということで月曜日終わりました。今日はめっちゃ二日酔いでした。朝半端じゃないぐらい二日酔いで、飯食って行きました。走りました。きつかった。久々飲みすぎたわ昨日。まあたくさん走って、まあ、早くゴールして嬉しかったっていうこともあるし、時間があってね、まあ飲もうっていうことでね、たくさんまあ飲んだんですけども、いやーあれはね、家じゃないとできない飲み方ね。で2人とも酒好きでしょ、私たちは。だから結構飲んだな。あれ外で飲まない、あんなに危ないから。ということで今日、照り焼きチキンサラダ、イカそうめん、じゃあ、あと焼き鳥、この後で、ね、食べたいと思います。じゃあ行っちゃうよ。今日はね、そんな涼しくないんで、グビッと行っちゃう、グビッと。よいしょ。で皆さん見ましたか、4000人突破しました。ここまで来たぜ、ここまで来たぜっていうことでね、なんかスピードが速くなってきたわね。4000人突破の祝いの一気というか、ビールを飲みたいと思います。じゃあね、ちょっとね、焼き鳥食べてね、からしたっぷしで、うまっ。みんな、ケピ、俺、おめでとう。俺、おめでとう。おめでとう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 って、パイおめでとうパイおめでとうって言ったよ。シャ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 って、ありがとうございます。皆さんありがとうございます。はい、とりあえずまた承知しましょう。で今日はまあそんなに寒くないんで、水割りいきたいと思います。いいかいとか、うめえ。この YouTube 本当に孤独の状況から始めてね、冷ややかな目で見られながら、誰にも相手にされず、バカにされつつ、でも一生懸命続けて、やっとね、なんか、ああみんな見られて嬉しいっていう感じがね、いたします。何言われてもいいです。はい、本当にもういろんなことをね、集中砲火して言われて伸びるみたいな、踏まれて伸びるみたいなね、そんな感じがございます。はい、イカそうめんいきます。うまそう、イカそうめん久々だな。うまい。月曜日は仕事的には結構暇っていうか、暇でもないんだけど、ちょっと時間が作れるんですけど、僕は忙しいんですよ。なぜかっていうと、動画の編集が溜まってて、
それをね、月曜日にやるんで、まあ、月、火、水、水曜日ぐらいまで結構忙しいんですよね。追いついていけないに溜まっちゃってんだ。うん。だからみんなのコメントもなんか返せないんですよ、僕は。うん。なんか4000人嬉しい、5000人嬉しい、6000人嬉しいってこう伸びていくのがなんか山を登ってるみたいで、うん、結構本当に嬉しいです。うん、一からコツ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 とやってるんで、うん、コツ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 とコツコツとコツコツとアスファルトに刻むって感じですよ。そういう感じでずっと続けてるんで、うん、嬉しいですみんなの、うん、見てくれてる人、コメントくれる人、めっちゃ嬉しいです。アンチコメントもね、俺は嬉しいんですよ。うん、相手にされないのが一番辛い。でも今日めっちゃ朝二日酔いだったんですけど、彼女もいたんだけど、俺が起きて1分後には 1.675 の飯食ってるからびっくりしたもんね。だって自分もめっちゃ二日酔いなんだよ。同じぐらい飲んでるから、もう起きた瞬間からもう、いやこれはもう二日酔いだ、俺らもう仕事休みてって思うぐらいの二日酔いに来てるから、こんな目こんななっちゃってるじゃん。それで普通そんな状況で飯絶対に食えないのに、気持ち悪いじゃん普通は二日酔いなんて。うん、食うよりもリバースしちゃう人の多い状況で俺は食うからね。さすがにね、胃腸がねムカムカしたけど、なんで食えんだろうね朝一番で、謎なんだそれ。あー美味しい。でもね、今日そういう時に二日酔いで走ってる時に地獄、マジで本当地獄本当に地獄なんだけど、酒を抜きたいなっていう気持ちがあるから一生懸命走るんだよね。1時間ぐらいすると、なんか意識が、ほんほんほんっていう、酒の意識から、シラフに戻ってくるから、シラフで戻ってきたんだけど、すげえ胃がムカムカするなと思って。うん。胃ムカムカするな、食いすぎだなと思って。食いすぎたなって毎日食いすぎてんだけど、うん。うん、あ、いいもん食ってんじゃねえかって思われるかもしれないけど、僕は毎日スーパーの半額もしくは 30% オフのシールを探して歩いてる旅人です。スーパーの旅人です。なるべく安いのを選んでます。うん、今日も安かったです。普通の値段では買いたくないです。だからセブン、コンビニ前、コンビニマンシやってたんだけど、コンビニは高いからスーパーのが安いから、今スーパーで、お惣菜割引シールを求めて、うん、もしくはなるべく安いやつを恥ずかしながらね食べております。最近はね、恥ずかしさも失せてきました、こんなのやってると、うん、じゃあ赤きび飲んで締めようかね。
おい。スナックパンコちゃん。なんだスナックパンコちゃんって。あれ好評なんで。あれシリーズ化していきたいと思います。パンコとお客さん彼女みたいな感じはね、あれ続けていきたいと思います。うん、どっからなんでパンコが始まったのかわかんないんだけど、うん、次5000人、1万人まで頑張ろう。まあいい、頑張んなくてもいいんだけど、ぼちぼちね。みんなで行きましょう。この不思議なね道を、うん、うん、あー最高だよ。うん、今週も1週間ね、酔って走って頑張っていきましょう。秋は涼しい、どんどん寒くなってくる。これ反抗して短パンと半袖でいますけどね、楽しくいきましょう。うん、そう、料理がうまいと酒が進んじゃうからさ、ねえ、ということで皆様、4000に達成してね、またこれからもね一生懸命、楽しんで一生懸命作成して、面白いっていうか面白いのかどうか分かりませんが、私パン兵のね日常をね綴っていこうと思っています。ということで皆さん、また明日おめでとう4000人突破。チャン